こんにちは。アルファアドバイザーズの坂下です。今日はもう衝撃、本当に前代未聞の MBA のお話をしていきたいと思います。で、タイトルにもある通り、MBA90% 奨学金のプログラムが誕生したということで、私もこの MBA とかキャリアのことをやり始めて、今3年くらい経つんですけど、もうこの3年で一番の衝撃っていうくらい、MBA でなんと 90%、まあ、最大 90% を奨学金をもらって、かつ非常に高い就職率、外銀とか P とか VC、金融、それからコンサルも、アメリカの GAFA も、アメリカのビッグフォーも、それから P&G とか、いわゆる外資の、トップ企業にたくさんの方が入っている、ハルトの MBA が、まあ、なんと今回ね、ものすごい奨学金のオファー、プログラムを、持ってきていただきました。で、ハルトさんは、最近アルファでも、たくさんね、情報発信をさせていただいて、もう、そもそも、奨学金、デュアルディグリーの奨学金がたくさんあったりとか、あとは、プログラムの多様性、それから何といっても、やはり就職先が、アメリカでの就職先圧倒的ナンバーワン。日本人の半分以上が、基本的にはアメリカを含む、まあ、海外で就職してる。アメリカの方が一番多いかなと思いますけど、アメリカ、海外で就職していたりとか、で入ってる先も GAFA とか、ビッグフォーとか、VC、海外の PE ファンドでね、インターンしてたりとか、海外のヘッジファンドに入ってる方もいたり、まあ、そういった学校なんですけども、今回は新しいプログラムが4つできたということで、そのアップデートをしていきたいと思います。で、その中のプログラムの一つが、まあ、MBA の、まあ、一つの特化した、ファイナンスに特化した MBA なんですけど、まあ、それのプログラムで最大 90% の奨学金がもらえるということで、中身気になっていると思いますので、早速どんどん見ていきたいと思います。で、ハルトさんは、アルファで受験のプロセスですね。で、今回の奨学金も、ただもらえるだけではなくて、やっぱり条件があります。で、そこは中身でお話していくんですけど、まあ、その奨学金がもらえるように、アルファでも、まあ、対策というか、準備っていうのは、今まで15年間ずっとやってきたことですし、ぜひ、アルファで対策していただいて、この最大奨学金勝ち取っていただいて、ハルトに行って、もうそこから、もう今のキャリアとは、もう180度違うというか、もう圧倒的に違う世界に、いわゆる株主とか投資家とか、そっちのもう資本主義社会の上の方のレイヤーにぜひ行っていただければと思います。はい。ということで、今日は、ハルトインターナショナルビジネススクールのアドミッションの岩田さんと、アルファ代表の入澄さんと進めていきたいと思います。で、まずは無料相談で、今の現状こういう感じなんですけどとか、もう早速動画見て気になってるんですけどとか、学校選びから相談したいんですけどとか、もちろん、ハルトさんはね、これも全員行くべきだと思いますけれども、皆さんね、やっぱりお金のこと気になってる方ものすごく多いので、とってもね、いいプログラムなんですけど、まあ、学校選びから相談したいという方、もちろんいろんな学校ありますので、そこからぜひご相談いただいても構いませんし、いつでもご相談いただければと思います。はい。ということで、入澄さんと今日は岩田さんですね、アドミッションの岩田さんと一緒に進めていきますので、よろしくお願いします。入澄さん、はい、よろしくお願いします。お願いします。ちょっとアルファに相談のページに行ってもらってもいいですか。アルファに相談のページ、はい。あ、今、エミさんのあれになってて。あ、失礼しました。ちょっと私の自己紹介。はい、入澄さんは、ね、いつも自己紹介してるんですけど、はい、あ、まあ僕はもう大丈夫です。はい。はい、ですね、今日は、ハルトさんのアップデート動画ということで、本当今、もう、だいぶハルトさんの名前もですね、響き渡ってきていて、圧倒的な、まあ、就活の実績、転職実績、で、もう年収も、もう4、500万だった人が、そのままハルト経由、アメリカでそのまま就職する人も多分半分以上日本人の方も含めて結構いらっしゃって、海外だともう6、7割だという話ですけど、非常にですね、こう実践的な MBA プログラムで、で、しかも最近のビジネスアナリティクス、テクノロジーとか、あと AI をですね、徹底的に学べる。しかも、そのファイナンスと AI とか、マーケティングと AI とか、あと若手の人向けの、そのビジネスを学べるね、MBA のような、マスターオブインターナショナルビジネスっていう MIB と呼んでるやつがですね、あるんですけれども、
まあ、そちらの方のですね、プログラムも、今回、MIB だけではなくて、プラス、その、アナリティクスに特化したものとかですね、出てきていて、本当に時代に合った、そのプログラムに、もう、どの MBA よりも早く対応されていて、で、しかも、それが、学べるがゆえに、結局、その企業さんからの、その受けがいいというかですね、まあ、こういう人がまさに欲しいんだっていう人を、ものすごい早い勢いでですね、どんどん育成していって、外に出していくから、結果として、まあ、球体依然としたですね、ビジネススクールでは、到底、追いつけないようなですね、人材が、まあ、グローバル人材、しかも MBA だけじゃなくて、テクノロジーとか AI、ファイナンスにも強い、人材が出てくるんで、当然そのハルトさんの卒業生の人気が非常に高まっていると、まあこういうことになると思います。なので、で、しかもですね、今回の、今回今日岩田さんからご紹介いただく、我々もさっきちょっとお伺いしたばかりなんですけど、本当にエミさんが言う通り、もうびっくり、衝撃です。なので、本当に社会人の方も、あと若手の方とか大学を就活今やってたんだけど、あんまりうまいところに就職できなかったとかですね、もしくはもう社会人1年、2年目、3年目でちょっともう会社辞めたいなとか、もっとステップアップしたいなと思ってる人は本当に全員行かれたらいいと思います。で、まあ、この、まあ、円安っていう話で、まあ、その、まあ、ドル高円安っていう話になってますけれども、まあ、これ、今ですね、やっぱり、これだけの奨学金が、もらえる、インターナショナルスチューデントに対してもらえる MBA でも、ほとんど、ハルトさん以外、我々は知らないので、まあ、大きなチャンスですし、これだけのその奨学金、しかも来年の9月から始まるプログラムなので、今年、早い段階で、まず9月の末までにですね、我々のアルファにご連絡いただければ、まあ、そこからご連絡いただいたところから、まあ、レジスターして、エッセイとかレジュメとか、面接とかやっていくっていう形でいいですので、で、まあ、しかもテスト対策とかも、まあ、今から、始めて、別に例えば9月の末までにテストを完全に点数を取らないといけないというわけでは全然ないですね。ハルトさんの場合はテストはまあ別に後でもいいということなので、まずはレジュメとかエッセイとかレコメンデーションとか、あとは面接ですね、英語での面接などをしっかりと準備して、で、まあ仮合格みたいなのを勝ち取ってですね、で、その後に、まあ、しっかりとテスト勉強するという形でも大丈夫のようなんで、今日の衝撃的な、まあ、プログラム、これなんか結構世界的に、ね、エミさん、なんかもうほとんどの MBA の人たちがハルトにこぞって来ちゃうんじゃないかなっていうぐらい衝撃でしたね。いや、本当にそう思いますね。もうプログラムの実績、いわゆる就職活動ですね、MBA で言ったら一つの、評価の軸にもなる就職活動の実績も、今日も与田さんからお話しいただくと思いますけど、トップ20の企業で、ね、ゴールドマンサックス、マッキンゼーとか、GAFA とか、JP モルガンとかね、どんどん入ってきていて、就職活動も実績もある、プログラムもものすごく先進的で、かつアメリカでの就職も強い、でなんか奨学金が最大 90% もらえるって、なんかもう本当にみんな来るんじゃないのって思いますけど、これね、なんか逆に言うと、世界中の人たちがハルトに押し寄せる可能性が結構あって、そうなるとなんか日本人の枠みたいなものがちょっとこうそれこそ少なくなるリスクもあるんじゃないかなって、まあこれまだ今日のアナウンスは多分世界に先駆けて初なんで、多分まだ世界は知らないので、世界が知らない間にアプライして合格勝ち取って席を取ってしまった方がいいと思います。我々この動画は、この後英語にもしてですね、世界中にばらまこうと思っているんで、それが周知されてしまうと、相当な人たちがハルトに押し寄せるんじゃないかなという気がします。なので、ちょっと先行して、この動画を見ていただいている方はもうな今日ラッキーだと思いますし、早くとにかく、まあ、別に他の学校受けても全然いいんで、
このチャンスを逃さずに、まあ、とにかく、早めにですね、アルファにご連絡いただければ、アルファ生限定の奨学金もさらにありますんで、やっぱりチャンスにはしっかりこう乗るというか、チャンスをテイクしていただければと思いますので、ぜひですね、これ本当に、こう、多分世界で一番時代に合ってるし、世界で一番企業が欲している、グローバル人材、グローバル経営人材の育成プログラムだと、我々はもう本当に、驚きました。ここまでのスピードで、で、結構我々もこういうプログラムやったらいいんじゃないですか、みたいな感じでどんどん言ってるんですけど、やっぱそれも全部吸収していただいて、あっという間になんかプログラムに反映されてるっていう、なんか衝撃、さらにその我々が言った上をさらにこう超えていくっていうね、なんかなかなかすごいなっていう、やっぱりそのさすがハルトさんって感じなんですけど、まあ我々が永遠に喋っててもあれなので、早速プログラムの紹介と、あとまあ、取り急ぎ9月の30日が最初の、デッドラインなので、大量奨学金のクオリファイドをしたいと。とにかく大量奨学金もらってハルトに権利を勝ち取りたいという方は今すぐそのアルファにご連絡ご相談いただければと思います。では岩田さんすいませんお忙しいところ早速ニュープログラム衝撃のニュープログラムのご案内お願いいたします。はいこんばんはハルトインターンデスクの岩田です。おっしゃるとですね、今週アニュアルミーティング世界中の学長とかマネージャーとかみんなで集まって、ミーティングがあります。そのアップデートが早速取れていて、おそらく世界ではまだ出ていない内容もあると思うんですが、これが出てくると思うんですけども、もうすでにホームページとかでもちらほら内容は出ておりますと。で今日は日本語でですね、私がまず、まとめた新しいプログラムのアップデート。あと場所ですね。来年から、今ビジネス盛り合ったところどこだと。インド、アフリカ、ニューヨーク、そういうところもキャンパスができると。あと AI の、ビジネスチャレンジ。AI を使ってビジネスチャレンジを必ずマストで一つやっていただくと、みたいなアップデートもどんどん出てくると。であとは、一応ですね、2週間後に9月30日までに第1ラウンドが締め切るので、その対応商品のアップデートもしたいと思っております。今日は一つ目は、新プログラム、新キャンバスのアップデートですね。早速ですが、そこについてお話したいと思います。でその前にですね、これもミーティング中の今週月曜日に、フィナンシャルタイムズが出した、マスターインマネジメント。まあ、あと MIB と言ってもらいますけど、これがなんと39位。ということで、アップ。大幅にアップしていると。で、あと、実は5年前ですね、に、53位ですかね。初めてラングシス学校としては、歴史を作った学校として、デビューしたんですけども、5年後にはなんと、どんどん上昇していくと、39位。なので、これからもどんどん上昇が楽しみになっていて、特にですね、留学生向けのプログラムとしては、なんと世界3位と。の、いわゆる MIM、アカデミーのマネジメントプランとしてランクインしてと。なので、こういった MIB の、が非常に、あと2010年から作っているんですけども、どんどん革新を遂げて、ランクにも、現れていると。ということで、これがですね、一応、またプログラムの一覧ですね。この赤字のが来年から始まる新しいものなんですけど、特にこの MIB、先ほども見た通り、先ほども言っているということで、MIB についても革新をしておりますし、MBA についても、ファイナンス MBA というのを別に作って、ファイナンスに特化した MBA もまた、ニューヨークを中心に、卒すると。で、世界中には、のみならず、ナサマーキャンパスで、シンガポールもそうですし、インド、アフリカ、そういった盛り上がったところにも、どんどん行けるようにすると。プログラムのみならず、場所もですね、ロケーションも、拡充するというのを、今週発表しております。で、これは、実はですね、聞いたら、この数ヶ月で全部作ったと。いうことで、通常数年間、プログラムからって学校は言ってますけども、ハルトはそれを数ヶ月で、達成すると。で、これを来年からもローンチすると。ということで、実はですね、この新しいプログラム、今日4つあるんですけども、赤字のインタービジネスアナリティクス、インタービジネスインターン、インターシュマーケティングアナリティクス、最後、ファイナンス MBA に、ちょっと概要だけお伝えしたいと思うんですけども、先週ですね、実は一つ目はこの MIB アナリティクス、これ実は動画、アルファの動画で、特集をやらせていただいて、ちょっと詳細はそこで述べているので、詳しく見ていこうと思います。今日もちょっと概要だけおさらいすると、これは唯一ですね、4月入学、来年の春から、できて、来年に卒業できると。来年4月から来年12月にできるのがこの MIB の若手向けの設計のプログラム。で概要は一応これなんですけども、もちろん AI とかテックがメインに
なりつつも、MIA の内容も入っていると。で、これがもう最短で8ヶ月。来年の4月から12月まで卒業できると。が、内容でして、これがあの流れですね。4月スタート。まあ、ちょうど今大学生で、ね、来年の3月卒業。そういう方はもう来年4月からもうスタートできますと。で、そのまま来年の12月に卒業できるので、就活、ポストグラとかもそれして、就活がもうスムーズにスタートできると。来年の、秋を待たずに、春入学、4月からスタートできる。で、同様に、サマーの間もインターンシップとか、あ、失礼します。インターンシップは、あの、このプログラムはないですと。代わりに、その代わりに、コアコースと背中もこれ両方並行してやっていただく。春、夏、秋。で、冬には卒業できると。で、インターンシップのない代わりに、ステム、アメリカで働きますし、イーグルステムももちろん、できます。これ、あの、キャンパスは、ロンドンとサンシスコ。二つやるので、アメリカでもイーグルステムも卒業に働けると。3年ないし2年まで働ける。で、これ、あの、デュアデグリーはないです。なので、8月と、立ち上げだけのプログラム。インターンなし、料理なし。その代わりに、もう短期で、MIB の、テクノロジーに特化したプログラムをやっていただいて、でその後に、アメリカに入った方は3年間、ステム。ユースは2年間の、いわゆる、労働許可が下りると。はい、これが、あの、まず一つ目ですね。始まる MIB アナリティクス。で、あの、まあ、この間にですね、あの、エレクティブを5つ、先ほど5つ、選んでくださいということで、これはもう全部ステムの関連したものを取っていただくと。で、ここに、ビジネスアナリティクススペシャリゼーション。専門家が22個ある中の、ビジネスアナリティクス特化したのを選んでいただくと。具体的には、ここの青字のところですね。あの、22個専門が増えるんですけども、そのうちの青字のデータサイエンス特化しますか、もしくは、プログラミング特化しますか。まあ、いずれですよ。あの、R とか、マシンラーニングとか、SQL とか、そういったのに特化していただくと。それによって、MIB アナリティクス、さらに、専門家も同様に取れると。はい。これが、あの、一つ目ですね。あの、まあ、先週もお伝えしたんですけど、新しい一つ目の MIB アナリティクス。で、二つ目ですね。これも新しいのが出てきて、二つ目が MIB インターンシップトラック。MIBI と言われますと。で、これは、通常の MIB とは、違う。コースになると。で、背景としてはですね、学校が説明しているのは、まあ、のトップ10の、トップランクインの世界中の MIM のプログラム、結構ヨーロッパとかもいいんですけども、が皆さん、やっぱりインターンシップ、半分以上やってますというデータがあって、で、結構期間もですね、大体数ヶ月に応じてやってる方が多いと。井上春人も、今までは、インターンシップって、MIM の場合は夏の間、数ヶ月できないので、最大でも、働ける時間が限られると。なので、フルタイムで、じゃあ、インターンできるようにすると。それが、背景ですね。わかりやすくまとめると、また全部英語なんですけども、まあ、今まで通り通常、9月入学、来年の9月から入学していただくんですけども、その前から、来年の6月からですね、キャリアチームは特別に、キャリアウォークショップは、この MIBI の方だけにやっていただくと。まあ、こういったスキルやってないとか、リンクトインとかいじめとかもやって、あと、インターン、スタートできるようにしてくださいと。入学いただいてからそこから同じなんですけども、その間にどんどん就活、インターンに向けて就活をどんどん並行していただく。で、この3つ分かれて書いているのは、1つ目が、じゃあインターンのフルタイムで、夏の間5月から8月できると。なので、夏の選択科目は取らずに、インターンシップをフルタイムでできる。それがアメリカなのか、日本人なら日本でもできるし、世界中でフルタイムでインターンをしていただくと。そうすると夏の間のヒャッシュタイムがそのままインターン、フルタイムでできるので、できると。もしくはですね、ちょっとそれがインターン、フルタイムで流れ厳しい方は、普通の MIB と同じように、選択科目、夏の選択科目4つ取ればいいので。オプション3つあるのは、アメリカでインターンするか、日本で国内にインターンするか、普通に、選択科目を取りながら、パートタイムにインターンするか。この3つが、できると。同様に8月卒業。して、そのデュアデュリーもできるので。なので、あと、主な違うところは、このインターンをフルタイムで、夏の間、もう働けると。でそれが単位に、そのまま反映されるので、他の夏の間の科目取る必要はないと。これが、MIBI の、違うところ。で、まあ、わかりやすくまとめると、今までの MIB と、じゃあ今の MIBI、どう違うかというので、今では先ほども言った通り、パートタイムしか働けなかった。最大で、80時間。で、単位も2つまで。ですが、MIBI の方はもうフルタイムで働くので、8タイム分が全部取れると。で、書いた通り、フルタイム、
制限なく働ける。一方、普通の MIB の方は、週40時間までしか働けないと。全部パッタイム。これアメリカの法律で決まっている。で、場所はですね、通常の、パータイムの方はもちろんアメリカだったら、アメリカだけとか、イギリスだったらイギリスだけとか、キャンバスの、国なんですけども、この MIBI の方は、世界中どこでもインターンしていいです。日本人だったら、じゃあ夏の間に日本に帰って、長期インターンして、もうそれ明日に組み込んで、それもまま卒業できると。で、さらにその後、デュアデビューとかもできるので、結構日本人の方はおそらく、長期インターンとか、MIBI の方はしたい方多いと思うので、やっぱりそういった方に向いてるかなと。うん。で、最後のフォーカスとしては、通常の今までの MIBI はやっぱりコースありきの選択も取ってくださいと、マストで。だったのが、この MIBI の方はもうコースなし。フルタイムで、4ヶ月使って働ければ、それが発射になると。で、卒業できると。いうのが、この MIBI ですね。なので、ちょっとそういったニーズが多かったので、ちょっとインターン、フルタイムできないんですかと。日本でちょっと帰って、夏、働いてから戻りたいんですよって方多いので、じゃあそうしましょうということで、来年から、フルタイムの働きだと。で、最後まとめると、これが、じゃあ、今までの MIB と MIB をやる方の求めるチェックポイント。順々に見ると、一人目のこの女性の方が、彼女は MIB やりたい。そのデュアデュームやりたいと。で、ただアメリカで働きたいという方は、じゃあ MIB、ID の方と。つまり先ほど申した通り、こういったアメリカでも働きますし、日本でもその国の働きるんですけども、それを全てやりたいと。MIB、デュアディグリー、アメリカ働く。じゃあ MIB、ID になる。それが一人ですね。一方、二人目、彼は、MIB やってないんですけども、デュアディグリーもいいですと。一年だけでやりたい。ただ、アメリカでもちょっと働いてみたいと。になれば、この MIB やじゃなくて、じゃあアメリカで通常の、パータイムのインターン、すればいいんじゃないかと。が二人目の、MIB の方。で、三人目の女性は、MIB やりつつも、デュアディグリーもいい。一年だけでいいと。ただ、彼女はファミリービジネス。結構 MIB の方は、家族の家計、ビジョンのという方が多いので、だったら、この MIBI を使って、もう夏の間インターンで、自分の国でもいいですし、どこでも世界中でやってもいいですと。で、卒業してくださいと。で、最後、彼は、MIBI をつつ、デュアディグリーやりたいと。ただ、自分の国でちょっと働いてからデュアディグリーに戻りたいというのであれば、先ほどの一人目の方同様ですね。MBI を使えば、その後にデュアディグリーで、またアメリカに戻れると。いうのができるので、まあ、これがもう具体例で一応4人のどういった学生にマッチするのか。いうので、今までの MIB にマッチするのはおそらく、MIB だけでしたい。で、アメリカでインターン、パータイムにインターンしたい。それ以外の方はこの MIBI でカバーできるというのが、この学校が説明している、いわゆる学生像ですね。まあ、ちょっと初めて出てくるので、皆さんいろいろ質問出てくると思うんですけども、まあ、そこは来年から始まるので、いろいろと学校も、初めてのことなので、試行錯誤すると思いますが、もう決まっているのは、こういったトラックで、入学前からキャリアチームサポートいただいて、入学中は、どんどんインターン、就活してもらって、夏の間は、アメリカでフルタイムインターンできますし、国内でも日本フルタイムできますし、通常のパータイムにインターン、で選択科目、この3つが、できるようになると。より柔軟に MIB の方で、どうでしょう。ちょっと、まあ、夏の間、働きたいという方に、作っていると思う。これが一つ目ですね。で、二つ目、が、マーケティングのテクノロジー、マーケティングアネックスも、来年からスタートと。マーケティングは今まで MIM だったんですけども、MIM はステムじゃなかった。で、そういった方が多かったんですけど、マーケティングしたいとかステムになりたいのということで、じゃあ来年からマーケティングのステムでいいなと。で、来年から両方できるんです、ね。MIB もできますし、MIM も両方選ぶんですけども、違いが、ちょっとまだ英語で、説明されているので、まあ、わかりやすく、まとめなき言うと、まずは求めるものですね。左のマーケティング、MIM はもちろん今までのブランド、デジタルマーケティング、ソーシャルメディアとか、それはあるんですけども、右の MIM、これはよりテクフォーカス、マーケティングリサーチ、データアナリクス入ってますし、ビッグデータ、BI ですね。そのデータを視覚するツールもお使いになると。そういったスキルが、使えたと。これがマーケティングアナリクス。で、コアモジュールは、通常の MIM がマーケにフォーカスしたりして、MIM はマーケプラステック、アナリスにフォーカスすると。で、選択目は、通常の MIM は何でも選んでいいですと。ただ、MIM は決まった先ほどのビジネスアナリクスの専門家、テックにフォーカスしたものだけ選んでくださいと。最後、場所ですね。
通常の MIM は来年はボストロンド。今まで通り。で、ステムはないと。なんですが、来年からこの MIM、マーケティングアナリティクスはロンドンとサンシスコ。で、スタートいくと。で、これはもちろんステムディグリーもできますし、ロンドンだと2年間働いていると。で、これはファーストディグリーだけですね。2つのディグリーで選べたので、MIMA からスタートして、2つ目のディグリーもまた、デュアルディグリーで違うのを選べると。これが、そうですね。新しい MIMA の、まあ、違いとか概要になってますと。あ、失礼します。ちょっと。今、画面は見えてますね。あ、OK です。はい。で、ステムですね。それが、まあ、これ、ポニフライによって、マスターのステムが、まあ、4つに見えると。つまり、MIM、MIB の、先ほどのアナリティクス。で、今どおりファイナンス。で、通常のビジネスアナリティクス。最後、MI マーケティング。ということで、どうでしょう。選択肢より、これマスターできるの、増えてくると。で、さらに、この後にデュアルディグリーもできるので、ね、ダブルステムとかできると。で、最後、MIM の、じゃあ、理想するキャリア、どういったキャリアを。で、実は PNG、ハルトのマーケティングとビジネスを別々やった方が、PNG のテクノロジー、マーケティングのテクノロジーをやってますけども、実は彼なんかこれに、まさにぴったりなのかなというのも、マーケティングのテクノロジー一緒にやるので、理想のキャリア、像としては、今までのマーケティングは、例えばブランドマネージャー、CEO、ソーシャルメディア、メディアとかだったんですけども、右の方の、この MIM をジャストする方は、まあ、いわゆるステムディグリーなので、ビジネスインテリジェンスとか、データサイエンティスト、マーケティングアナリスト、で先ほどの P&G のマーケティングテクノロジストっていうポジションもまさにフィットするものと。そういった方向けに、マーケティングとテックを、使いたいという時代の要請に応じて、それで、ステムで、来年からスタートする。はい、これが、二つ目の新しい。で、最後ですね、MBA も、なんと、進化するということで、徐々に見ていきたいんですが、賞金ですね。賞金もなんと、タイトルの通り、最大9割。ほぼ全額、漏れるチャンスがあると。で、まず MIA の、内容が、順次見ると、今まで5つモジュールがあったと。全部ビジネスチャレンジやってくださいと。結構大変という声があって、ちょっと4つに減らすと。4つ、まあ、ビジネスチャレンジ、実際の企業とか行ってどんどんやるのは、ちょっと大変なので、4つのモジュールに、減らすと。5つから4つ。で、そのうちの1つのビジネスチャレンジが AI を、必ず組み込むと。この2つ目ですね。AI とメイキングチャレンジというのがあると。それが2つ目。これ今なかったのが、AI を使ってビジネスにやってくださいというのが2つ目。あとはサステナビリティ。やっぱり今、ビジネスとしても、サステナビリティのテーマがホットなので、それもこの最後ですね。クライメントインパクト。じゃあビジネスどうやってサステナビリティにつなげるかというのも入ってくると。でもちろん MBA はSTEMにできるので、この選択科目ですね。で、STEM 選べは MBA だけでもSTEMでいいなと。うん、これが、まあ、主な MBA のアップデート。なので、主なところは、ビジネスチャレンジを5つから4つ。で、ビジネスチャレンジに AI とサステナビリティを必ずやってくると。で、のみならずですね、このね、ワンニア MBA とは別にですね、ハルトがデータを1年間まとめたと。で、どういったデータかというと、じゃあ、世界中の MBA のキャリアと候補者がどういった業界を見ましたか。というのを、バーっとデータでも世界中から。まとめたのがこの表で、一番がやっぱりファイナンス。MBA 終わった後に金融業界に行きたいと。というのがトップでした。で、次が分かるとちょっと見にくいですけども、IT 系、テック。次で、その次がエンジニアリング。です。まあ、くまなく業界あるんですけども、やっぱりそのファイナンス、テックが、年でた。特にファイナンスが世界中でもやっぱり MBA を取った後に行きたい業界としてトップだったと。ということで、学校としては、来年から、ファイナンス MBA というのを、ボストン、とニューヨーク。両方で、スタートすると。で、やっぱりニューヨーク今までなかったです、キャンパス。なると。で、そういった要望があって、なんで良くないのと。金融の中心なということで、そのいわゆる金融もだけに行きたいと。で、ボストンじゃなくてニューヨークでやりたいと。なった向けに、このファイナンス MBA を作ったと。で、これ実はもうホームページに、この出てる通り、多分検索出てくると思います、ね。来年からスタートしますというのが詳細があるんですが、ちょっと私が概要だけ学校から説明すると、これは今までもちろん MBA のファイナンス言うとも多いんですけども、
4つですね。ベンチャーキャピタル、P、プライベートエクティ、インベーションバンク、投資銀行、コーポレートファイナンス、この4つにもうフォーカスしてると。なので、この4つで、特にそのニューヨークとか、世界中で、外銀とか、P ファンとか、ベンチャーキャピタルで活躍したいという方向けにフォーカスしてる。それがこの、フィナンス MBA。で、ちょっと細かくで全て触れないですけども、これが新しい、ワンニアフィン MBA というので、ポストのみならず、毎回のモジュールで必ずニューヨークに行くと。ビジネスチャレンジをニューヨークでやる。で、ポストで学んで、それをニューヨークで発揮すると。というイメージですね。で、先ほど申し上げた、フィナンシャルスキル、PE、プライベートエクティ、ベンチャーキャピタル、インベストバンク、コーポレートファイナンスを全部のモジュールで組まなくてはいけないと。で、必ずもちろんステムですね。これステムDBなので、3年間アメリカでもその後取り入れていますし、で、それのみならず、選択科目で、先ほどお見せした、ファイナンスの、専門家を、選んでいたこと。ちょっと戻ると、ファイナンスは、緑ですね。例えば、フィンテックに特化してもできますし、この上の M&A とか、P とかに、とかです。これは、あくまで一例なので、22個ずらーっとあるので、そういった自分のメジャーにしたい専門家のところに、フォーカスできると。ただ、コアですね。あと、先ほどの、P、ベンチャーキャピタル、コーポレートファイナンス、イメスバンクを、やっていただいて、ニューヨークで必ず、プレゼン、ビジネスチャレンジやっていただいて、それのみならず選択科目でも、ファイナンスの自分のメジャーを選べると。で、まとめると、なので、ニューヨークの必ずやっているのが、最初にビジネスベンチャーキャピタル、二つ目がコーポレートファイナンス、最後はイメスバンク、ニューヨークでやっていただく。さらに、ロンドンでも、いけるので、ロンドンでやってる方は、ニューヨークでもやらず、ロンドンでも、取れると。で、まあ、このファイナンスに特化した、教授、ハルトは、もうその分野だけに特化した方は、まさにその分野で働いている方に、そのままニューヨークを教えてくる。一人目のジョセフ、教授は、今、香港で、もう20年、クレディスイスで、トップの方が、もうそのままニューヨークを教えてくると。で、彼は今でニューヨーク、ロンドン、シンガポールで、クレディスイスで40年、やっていて、実はクレディスイスの CEO、クレディスイスのクレディスイスアセットマネジメントのアメリカ CEO をやっていた方が、今香港にですけども、そういった方がなんとまさに、彼はインベストバンクを教えてもらうと。二人目、ジョエル教授は彼は、インベスト、まさに、ポートフォリオマネジメントですね。投資について、自分の投資をやっているので、それを教えてもらうと。で、3人目、ポールは、CPA ですね。まあ、会計だけ特化していると。会計に、彼らの行きたい方にも、こういった方にもらえると。で、最後、プレディックは彼らはボストンの学長ですね。学長もファイナンスの自分、自ら、ファイナンスのエキスパートなので、その銀行でですね、20年以上使った世界中での経験を惜しみなく教えてくれると。まあ、そういったもう専門家、イベストバンク、投資、会計、コーペルファイナンス、そういった、まあ、これ、彼らのみならず、そういった今の最前線の行き方が、ニューヨークで興味を持てると。そういった万全の体制を持って、今回ですね、このファイナンス MBA というのをボストン、ニューヨークで開講する。最後ですね、これも主なアップデートとして、これが賞金ですね。まあ、この、まず上の方の GMAT 賞金というのがあって、これは、まあ、今で最大 40%、これはもう上限で決まっていたと。これは MBA と同じ、バスターもそうでしたし、それが決まっていたのが、来年から MBA とこのフィン MBA については、最大で、8割9割で狙いますと。で、まず一つ目の上の方が GMAT の賞金。GMAT を使う持っていると、例えばですね、じゃあ650あります。あとは、じゃあ最初のワニ MBA で 60%。フィナンス MBA で 70% の賞金が、この最初のディグリーにオファーされると。で、もちろん DOD やり方がそのデュアリーについても、最大 100% までオファーされると。ということで、GMAT 点数、皆さん持ってます。高得点持ってます。ということで、ちょっとただ、なかなか資金がないと。になれば、だったらこの、あとのワニエンビエ、もしくはフィナンスエンビエ。で、大量の賞金もらえると。これはデフォルト。なので、GMAT 点数があれば、保証としてもらえると。一方、GMAT 点数ないと。ちょっと、テスト苦手だという方多いと思うんですが、そういう方は、下のですね、ファイナンスカラシップ。というのがあって、3つの基準を満たせば、70% までもらえると。三つの基準は書いてるとですね。一つ目が、職務経験。じゃあ今まで7年以上、プライベートエクイティ、投資銀行、イメスバンク、コーポレートファイナンス、ベンチャーキャピタルで働いてますと。もしくは3年以上、マネジメント経験しました。
というのが一つ目。二つ目が英語力ですね。TOEFL 100点以上か、IELTS 7.0 以上のレベル。もちろん、ニオリンゴでも、それ以上のレベルがあればできると。最後が、今働いている会社が、Fortune 500社に、入っているところ。皆さん、リスト側の、多分 Google で調べ出てくると思うんですけど、いわゆるグローバル代表する、大規模な会社ですね。特にニューヨークだと、50社以上本社があって、まあ、もちろんニューヨークに、フォーカスしてもらうんですが、その今、Fortune 500社で、日本の方もたくさんいると思うんですけども、控えてますと。3年以上マネジメントしていますと。英語力もありますと。なれば、なんと、7割ですね。の賞金が、目指せると。まあ、GMAT の点数なくても、この下の方のファイナンスクラシップを、もし該当するのであれば、目指してみようかと。で、それ以外であれば、今通り通常の最大 40% ですね。はもちろん、目指していけると。はい、というところでまとめると、ちょっと MBA についてもですね、もういろいろ増えてきて、今までワンリー MBA もあります、このフィナンス MBA。あと、オンラインの MBA もありますし、現地の EMBA もと。なので、世界中のあらゆる MBA のニーズに組み込んだ、プログラムを来年からスタートすると。はい。なので、これが今までのプログラムですね。主に3つのプログラム。今日は、MIB インターン、MIB マーケティングアナリティクス、フィナンス MBA の概要を、説明しました。で、今日2つ目として、場所ですね。これも、皆さん世界中で議論して、世界中で皆さん集まってどこにするかという、どこでビジネスも苦手かっていうのを議論した上で、キャンパスですね。が、新しく増えると。で、今年は赤字のシンガポール、これはもう今年も初めて開校して、来年も継続すると。テーマは、ビジネス、グローバリゼーションということでシンガポールでやっていくと。で、インドですね。インドでグローバルビジネス。アフリカで、アフリカビジネス、ビジネスオブアフリカ。というのも新しくやってるとか。あとは赤字のスイスですね。フィナンスイノベーション。パリでファッション。ワシントンでポリティクス、政治学。マイアミですね。マイアミでアートカルチャー。メキシコでサプライチェーン。最後、ロスですね。ロサンゼルスでもなんとエンターテインメント。開校すると。これは今実はアイデアではずっと練っていて、チャンスを買っていて、で今年はシンガポールでスタートし、非常に人気だった。来年はもう、のみならず、主にインド、アフリカ、ロサンゼルス、そういったビジネスが盛り上がった都市で、一斉にスタートすると。今まで通り、例えば、ドバイとか、ロンドン、ニューヨーク、ボストン、シリコンバレー、サンフランシスコ、それはあると。のみならず、それ以外にも、こういったシンガポールとか、インド、アフリカにも行きたい方は、夏の間ですね。4ヶ月か、5月から8月の間に開校すると。もしかしたら、それが人気であれば、メインキャンパス、つまり、ホームキャンパスに加わる可能性があると。というところで、もしこういったところに興味があれば、ぜひ夏の間、皆さん検討されてもいいのかなと。はい。ということで、最後に私これは、収束ですね。これが私、キャリアレポート出ているので、まもなく公表されると思うんですけども、昨年のトップ20の収束ですね。これグローバルに出ているんですが、まあ、今まであったと違うところとしては、マッキンゼ、フェイスブック、メタ、投資銀行ですね。ドイツバンク、ゴールドマンサックスも、トップインランクして、あと JP モルガン・チェース、あと国連とかも、トップ20。皆さん国連の方でニューヨークに行かれても非常に多いと。いうので、こういった、いわゆる、まあ業界も、そうですね、ビッグ4から、都市銀行から、問わず、グローバル企業で皆さん、どんどん活躍されていると。で、日本の方はですね、これも、そうですね、まあ、プログラムごとにまとめているんですけども、例えば、もう Google とか Apple とか、そうですし、赤字の方は女性の方。で、Google の本社に、大体もいますし、香港のアスペの会社に就職した方もいますと。ボストンで VC、スタートアップインターンとか、ニューヨークの国連本部、ボストンコンサルグループ。ということで、あと今までビジネス経験がなかった、女性の方、赤字の方ほとんどそうだったんですけども、こういった、なんでしょうね。香港、アスペ、アメリカ、グーグル、ボスコン、国連とか、ハルトを通じて、なんでしょう。そういった、もう世界を代表する、業界で場所で、まあ、稼いでいると。で、ちょっと、苦しの方、男性の方もちょっと飛ばしてましたけど、そういった方も非常に、機械学習エンジニアとか、今の平均年収が30万ドル、アメリカドルで、何千万の稼いでる方もいますとか、そういった世界中でどんどん成功されていると。で、一方、マスターですね。これも、まあ、女性の方は証で、取ったんですけども、まあ、一番上の方、彼はアップルの本社で、もう、6年目、5年目ですよね。グリーンカードを取れて、エンジニアで、
活躍してた。彼がちょうど、デュアディグリー、ステムが始まった時に彼は始めた。第1期生。MIB とビジネスアナリストを言われて、こういった活躍してた。なので、そういった、パイオニアとして、ハートのプログラムを証明いただいた方。それ以降ですね、非常に、アップルとかのみならず、世界中で、アマゾンですかもそうですし、シリコンバレーテック企業、ニューヨークとか、アメリカの都市銀行とかですね、モルガンスタンレーとか、現地で働く方もいました。あと、ロンドンでもとうとう、今年 MIB の方が、現地のプロジェクトマネージャーもいますし、香港のヘッジファンドとか、ビッグフォーとか、なのでマスターの方でも、こういってキャリアアップを図っていく。で、今日は触れたんですけど、バチラーですね。バチラーも、来年ちょっとプログラムも、また進化を取り入れるということで、また、機会あればアップデートしたいんですけども、こういった PMG とか、ブラックロックですね。香港とか、シンガポールとか、で、どんどん活躍、バチラーでも活躍をされていく。最後、オンラインの MBA の方も、今はまさに日本でいる方も多いんですけども、赤字の方は女性の方ですね。家業やってる方とか、シンガポールの方とか、アメリカのグーグルの星の方もいます。で、キャリアチェンジした方もいますし、総合商社に転職した方もいます。なので、オンライン使、MBA を使っても、こうやって、キャリアアップ、キャリアチェンジを図られていると。ということで、今日は最後に、今年ですね。今年の入学、ちょっとどうしても行きたいという方は、ちょっと満席のプログラムがあって、MBA ロンドンとか、なんですけども、まだ間に合うところがあると。一方、オンラインの MBA はまだ、10月スタート、中にスタートすればいいので、ご賞金、1万ドル降りて、まだスタートできると。一方、MBA、MIB、方は10月中オンラインで受けて、11月4日までにキャンパスに行けばいいので、ちょっとまだまあ、もう9月の中旬なので、もう来年向けて動いてますけど、今年どうしても行きたい方は、今年でも、こういった MBA、MIB、オンラインではスタートできると。量はまだ空室があるというので、ポストもできるので、ぜひですね、まあ、今年行きたい方は、手を挙げていただく。眠らなければ、もちろん、来年、もう来年の生が始まっているので、並行して、申請できるので、今年チャンスの方は、今年審査してもいいのかなと。で、こう、来年の、ファスランド、これはもう始まっていて、9月末に、登録が、これはもう全世界で締め切るというので、そうすると、3つあって、1つが、トゥーションロック。ちょ、授業料も毎年値上がりしていて、昨年なんか、失礼しました。15% 値上がりした。ところもあったので、そういった値上げる分が防げると。加えて、最初のディグリー、最大 40%。これはちょっとアプレーションですけども、先ほどの GMAT とか、3つの基準を満たせば最大9割まで目指せると。プラス、デュアディグリー全額賞金が 100% 全額、今目指せると。で、さらに、アルファの方限定で3000ドル保証。で、今日はちょっと増えなかったんですけども、プレコース、ちょっと英語が苦手でプレコースに行きたい方は7000ドル保証で、1万ドルまで目指せると。いいので、この最初のですね。これは世界中からおそらく、たくさん来ると思うので。これを終わったら、おそらくそのプールがなくなってしまうと思うので、早めに皆さん、登録をしていただければ、チャンスがあると。で、二つ目が、春入学。これはもう決まっていて、来年の4月からですね。MIBA アナリティクスが、スタートすると。で、1月入学。これはもうないと。いうので、春に行きたい方は、早めに行きたい方は4月から、行ってくださいと。もしくはオンラインで、やりたい方は、今年10月、中大は無理なので、スタートできますし、オンラインだったら来年の4月からもあるので。春入学は、この MIBA、もしくはオンライン MBA が、スタートできると。最後、シンボルラム、これがもう出てきたので、まとめると、まずロンドンはですね、ビジネスナックスとアントリーイノベーション。今なかったところ、ロンドンでも、できるようにすると。で、さらに、今日お伝えした MIBA、MIMA ですね。ですし、MIBI、ファイナンス MBA と。というところで、もう、どうでしょう。プログラムもちょっと増えてきているので、ちょ来年目指している方は、もう一度ちょっと整理されて、どのプログラム自分がいいのか、というのを、まあ、もちろんある方にまず相談いただいて、決定いただければいいのかなと。もちろん、プログラムの変更はできるので、やっぱりこういった色々ともうトラックがあるので、例えば MIB の申請いただいて、やっぱり MIBI にしたとか、MIBA にしたいとか、MBA で申請して、普通の、ファイナンス MBA にしたいとか、そこは学も柔軟にできるので、ただ、先ほど賞金の基準とか、コースの内容とか、そこは変わってくると。はい。ということで、これがですね、ラインスケートの大事なファーストラウンドについてのアップデートなので、今年のファイナルラウンド、9月末、来年のファーストラウンドも、もう9月末で締め切ると。ということで、ぜひですね、これを見られて、まあ、来年の新しいプログラム出てきたので、ちょっと、興味がありますというのであれば、ぜひ、手を打っていただければ、間に合うと思います。で、今後イベントですね、明日ですかね、ボストンにアルファが強いで来ていたということで、
まあ、ボストンの寮と、キャンパスペイツアーで、見ていただけると。ですね。まあ、このイベントもいろいろと、出てくるともね、またアップデートしたいと思います。はい。ということで、今日は、駆け足ありましたが、新しいキャンパスについてアップデートしました。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかたくさんの方に、ね、今日すごく質問とかも多いし、見ていただいて、本当に有益な情報だったんじゃないかなと思いますが、私たちも、アップデート、岩田さんから伺ったばかりで、ちょっと、振り返りながらいきたいと思います。まず新しいプログラムの最初ですね、MIBA っていう、MIB のさらにアナリティクスっていうのがついて、これはその若手向けの方ですね。若手の方向けですね。なので、社会人3年未満っていうのが基準になってたかと思いますけど、一つは4月から始まるプログラムがまず若手向けにできましたっていうことですね。こちら。はい。これもすでにアルファでも興味持って準備している方とかも結構いて、まあ、MIB とどっちがいいですかみたいな方もいるんですけど、時期が違うっていうのと、どうなんでしょうね。あと、前回あれですね、イリスミさんがおっしゃってた、ボスキャリに参加、日本人の場合は、なんか参加できるか、2回参加できるのかみたいなところもちょっと変わってくるので、その方の状況に応じてっていう感じかと思いますけど。はい。あとは、マーケティングのプログラムですかね。結構最近、マーケティングの方に行きたいっていう、まあ、すでにマーケティングに関連した仕事をしてるとか、あと、先ほど、お話にも出てましたけど、P&G とか、いわゆる、まあ、外資の消費財ですよね。で、マーケティングやりたいっていう方とか、結構多いですよね。これ、ものすごくわかりやすいなと思ったんですけど、この MIM もSTEMになるんですよね。いえ。MIM は通常。MIM は STEM ではなくて、MIMA というのができて、これが STEM ということですね。そうですね。今通り MIBA はボストン、ロンドンであるんですが、STEM にならないと。一方、MIB だと、ロンドン、サンシスコ。で、最初のディグリーだけになると。他のディグリーの組み合わせできるやつも、最初のディグリーだけでも STEM になると。なるほど。まあ、これはあれじゃないですかね。MIMA 一択でいいんじゃないですかね、もう。多分、ハルトさんのスピード感だと来年ぐらいに MIM 消えるんじゃないかな。もうハルトさんの。いや、なんでかっていうと、マーケティングって皆さんなんかね、ソーシャルマーケみたいなイメージあるかもしれないですけど、結局はデータなんですよ。そうですね。ビッグで大きな会社になればなるほど、例えば P&G とかマクドナルドとか Google とか、もうとにかくマーケティングはデータだから、その、なんとなくその表面的には、その、マーケティング戦略とか、まあ、例えば日本で広告とかっていうのもやっぱりデータなんですね。でもうとにかくグローバル企業はデータなんで、だからとにかくやっぱりそのデータサイエンス的なものを、だから要はビジネスアナリティクスを、学ばないといけないし、僕がシカゴの MBA でマーケティングを学んだ時も、これでもかっていうぐらいに、その時代でもひたすらデータなんですよね。やっぱり、しかももうこれからもうビッグデータの時代になってくるし、しかも AI みたいな話になってくるし、で、しかもそういうなんか、例えば、ああいうこう、ネットの世界とかだと、人々のその反応を見ながら、そのデータを取って、ね、例えばその Hulu とかも、物語の育成を変えたりもしたりするんで、まあ、とにかくやっぱりマーケティングやる人はデータ操れないと、分析も含めてできないといけないから、もう絶対マストだったんですよね。で、MIM は、要はその、他でアナリティクス的な、もしくはファイナンス的な要素があんまりなかったから、STEM じゃなかったんですよね。それで、その、いや、やっぱりマーケティングはデータでしょっていうので、今までマーケティングやる人は一緒にビジネスアナリティクスを取ってたんだけど、今回は、その、まあ、MIB に、そのプラスアナリティクスで、まあ、1年でしかも STEM が取れるという最強のプログラムに生まれ変わったっていう、こういう理解で合ってますかね。あ、そうですね。MIM にアナリティクスが入った。うん、それで合ってます。あ、MIM に入ったってことですよね。そう、だから、そうですね。で、MIM をデュアルに、MIMA をデュアルにするということも可能だってことですかね。あ、そうです。これをじゃあ1つ目にして、2つ目でデュアルで STEM 取ればいいので。ああ、だから MBA プラス MIMA っていうのもできるってことですね。あ、
いえ、MIMM は最初のリビューだけなんで。ああ、そういうことですか。なるほど、なるほど。でも、ステムになるから。ステムになるから。ああ、なるほど、なるほど。基本的には、じゃあ、まあ、1年で終わってっていう、そういう想定ではあるんですかね。そうですね。比較的若い人向けなんですか、MIMA っていうのは。いえ、マーケティングの方も、中には10年で28代の方もいるので、マーケティングだけやりたいと。ただ、マーケティングももちろん、テックが入ってくるので、年齢は一切制限ないのです。MIMA。ああ、だから今までは MIM は MBA とのデュアルでいけたんだけど、MIMA になると逆に言うと MBA とのデュアルはできなくなるってことですか？あ、そうです。はい。ああ、そこはちょっと微妙かもしれないね。うん。まあ自分のフォーカスがどこ向いてるかっていうところかもしれないですね。ただ、まあ MIMA だったら、それこそまあ十分その MBA 同等なんで。うん。そうですよね。比較的マーケティングやりたい若い人とかはいいかもしれないですね。その若い人もいけるんですか？ 1 年目、2年目、3年目の人とかも MIMA は。あ、そうです。今までの MIMA と同じ基準で、まあ、ビジネスのディグリー持ってますと。もしくは1年以上働いてましたと。いずれかあれば、MIMA いけるので。ああ、なるほど。だから、まあ、比較的若い人で、まだ MBA ちょっと早いかな、でもマーケティングの方に移りたいな、みたいな人は MIMA で、そのままグローバル企業に入って、マーケティング担当として入っちゃうっていうのはめちゃめちゃいいと思いますね。そういう使い方ですね、多分これは。うん、あと、すでに MBA 取ってしまってる方とか、国内とかで。あ、そうね。それで、マーケティングの方行きたい人とかはね、いいでしょうね。はい。ぜひ、その取り方も相談いただいたらいいと思います。うん。いや、面白いな。はい。そして、次がファイナンス MBA ですかね。あ、一応、MIB マーケティング、インターンも。あ、MIB のインターンありのやつですね。まあ、インターンはそうですね。まあ、今でも MIB あるんですけども、インターントラックとして。逆に言うと、MIB インターンと MIB の A。じゃあ、MIB A 取った場合に、一応皆さんが質問しそうなことを早めに聞いておくと、じゃあ、MIB アナリティクスを取った場合に、インターンできないんですかっていう、まあ、質問が来そうなんですけど、そこはどうなんですか？あ、それはちょっと先ほど触れた通り、この MIB A は、8月だけなので、もうインターン、夏の間はせずに。インターンとデュアルビューはなしで、もう8月フォーカスしておくと。春、夏、秋で、もう一斉に、コアと選択科目を同意やっていただくと。ああ、そういうことか。ああ、なるほど、なるほど。1年でもう、4月から3月で終わるってことですね。あ、4月からもう年末、12月で。だからインターンはあんまりできないってことですね、これはね。確かに。うんうんうん、なるほど。この MIB インターンっていう MIBI っていうのは、対象はその若手3年、まあ、3年未満ぐらいの方で、このそのタイムアートワークアンリミッティッドっていうのは、これちなみにビザとかの関係はどうなんですか？あ、こちらいい質問で、これは2つあると。なので、じゃあフルタイムでインターンする方は、じゃあ日本に帰って、はい、もう道4ヶ月。長期インターンして戻ってきますと。でそれはビザ必要ないですし、アメリカの場合でも、もうそれのビザの基準を満たしているので、フルタイムの単位として認めるので、ビザの基準を満たすにフルタイムのアメリカでも働けると。ああ、それ、これ、細かい話ですけど、その F1 ビザっていうので、基本的には日本人というか、インターナショナルスチューデントってアメリカに留学すると思うんですけど、F1 ビザって多分働けないというか、現地でお金あんまり稼げない上限とかあると思うんですよ。なので、そのペイドインターンとかもあると思うんですけど、それはどうなるんですか？あ、なるほど、フルタイムでじゃあ、アメリカで働いた場合。はい、はい。それは、ペイかアンペイドかは、そうじゃなかったんですけども、もしかしたら、ペイ自体はない可能性、その場合、フルタイムの場合はないかもしれません。そこのペイについては、ちょっとまた、ビザの専門家、来年からスタートする。そこから出てくるので。うん、そこはちょっと詳細を確認するがあればなと。ビザの関係と、あと、有給が無風キャン。ただ今日のフォーカスがあったのは、これは結構皆さん、自分の国で長期インターンして戻ってきたいという方。向けに、なので、ロケーションはインターナシティと。なので、まあ、今までアメリカでパータイムだけだったのが、もうどこでも、大体それは単位で認められると。でその後にデュアルビューですね。二つ目でユリをやりたいという方が多いので、
結構そういった方向けですね。まあ、3つあって、自分の国でインターンするか、アメリカでインターンするか、今の通り、パータイムでインターンしながら選択も取るか。まあ、その選択肢を増やしたというイメージ。これ、エミさんさ、普通に MBA でアメリカでインターンしてる人はペイドなんじゃないの？そうですよね。なんかそこっていつもどうなんだろうと思ってたんですけど。うん、日本でもまあ、その違い保険なのか分かんないけど、普通にペイドだしな。日本はね、もうペイドですよね、コンサルとか。ペイドなんだよね。でもアメリカでも普通にビッグ4とかでやってる人はペイドなんじゃないの？そうかもしれない。うん、まあでもこれは、その、あ、ちょっとその前に、アンリミテッドっていうのがよくわかんないってことですよね、ミさん。そのアンリミテッドっていうのは、インターン、アンリミテッドっていうのはどういう意味ですか？これは、おそらくなんですけども、今までの、MIB はもう週40時間しか働アメリカ法律で働いちゃうと、OPT を得ないっていう基準があるので、学生ビザだと。それはもうかなり、はい、一方、この MIBI だと、もう自分クリア別に何時間でも働けるので。ああ、自分の国はってことですね。はいはいはい。そうですね。自分の。うん、あ、日本でのインターン、要するにアメリカ外でのインターン想定ってそういう感じになるんですか？ロケーションの、まあ、そうです想定は、おそらく留学生は、あだから、エキサイティング・インターナショナル・シティーズって書いてるから、ああ、そういうことですね。アメリカの。そういうことだから、アメリカじゃないんじゃない？想定は。なるほど。まあ、そうですね。確かに日本で働く場合は、それでいいのかもしれないですね。MIB、そうね。だから、多分そういうことだな。うんうんうん、まあ、MIB だけだと、今までインターンできなかったのが、フルタイムでインターンできるようになりましたよっていうことなんですかね。だから、これは、まあ、その、まあ、MIB で行って、通常皆さん、その、就活とかして、やっぱり外銀とか外コンとか、ね、それこそ GAFA とかは、インターンしないと入れないので、で今までその普通だったら卒業しちゃうんですよね、多分もうこの5月とかに。そうですね、うん、9月に始まって5月に卒業して、いやインターンどうしよう、まだオファーもらってないけどなみたいなところが、そのインターンをやって、かつそのインターンをやることで結局その終了を、まあ、そのプログラムを終了するという要件になるから、だからインターンできて、多分就職先も決めて、その瞬間に、就職できる。し、プラスしてデュアルディグリーをつけることもできるよねっていう、そういうことに変わったってことですね、多分ね。そうです、そういったオプションが増えたと。なので、今日日本の方は長期インターン必須の企業も多いと思うので。ああ、そうかそうかそうか。だから、もともとのそのコアは、フォアで取らないといけない科目っていうのは減ったんですかね、これ、細かい話です。多分ここがそんなに変わってないんじゃないかなと思うんですけどね。あ、ここは変わらずです。ここは一切変わらずに。そうですよね。だから、なんかインターンも含めて、だからエレクティブ追加してあげたよっていう感じなんじゃないですか、これ。あ、インターンが単位になるようになって、そうそう。本当の MIB は、普通の MIB はコアだけで終わってたんですけど、そのエレクティブを追加したら、して、その、それを卒業要件に加えてあげたんで、じゃあ、コアプラスエレクティブになったよ。で、エレクティブの代わりに取ってもいいし、インターンやってもいいよっていう、そういうのに変わったってことですよね、多分。MIB よりも取る単位は多分増えてるんじゃないですか。単位数は、同じですね。というのも、夏の間、普通の今では2つかける4なので、8単位。ただ、フルタイムインターンだと、8単位に該当されると。いいので、単位数自体は変わらず。あ、トータルで？トータルは変わらずです。でもじゃあ、その、エレクティブを取らなくて買ったら、その分単位数、実際のその、インターンを除いた単位数、取得単位数は減ってるってことですね、MIBI の方は。あ、そうそう。だからその部分を置き換えると。フルタイムでインターンすれば、エレクティブに置き換えるので、エレクティブを取る必要がないと。だからちょっと緩くなるんじゃない？その、期間中の勉強は。その分減った、エレクティブに持っていかれてるから。あ、そうですね。夏の間は、フルで仕事できるので。むしろ。あ、そういうことですね。はい。ありがとうございます。そうですね。はい。ここに書いてます、ね。これが、まあ。あ、だからこれは多分、インターナショナルシティで書いてるから、やっぱりそのファミリービジネスとかの人たちが多いから、その一旦自分の国とかで戻ってインターンしたいよね、みたいな。はい、まあ、例えば、そのマッキンゼとか BCG とかゴールドマンとかで働くの、例えば日本オフィスとか、
自分の国、まあ、インドだったらインドだった、中国だったら中国とかの地域で、韓国だったら韓国のその会社、もしくはファミリービジネスでインターンするみたいなことを想定してるんじゃないですか。うん、そこが別にアメリカでワーク。ワークイン US って書いてるな、それ。まあ、いろんな学生層があると思いますね。ファミリービジネスもありますし、僕がインターンした方もいますし、デュアディグリーやる方もいるので、その後。ああ、そうですね。あ、だから、そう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 。デュアルディグリー×デュアル MIB だけでワークイン US でファミリービジネス×、うん、それは MIB ですよ。デュアルディグリーワークイン、まあ一番上のケースはよくあるんだろうな。これがおそらく理想というか、だから2番目の人はどこでインターンするのかって話にはなりそうですね。あ、彼はアメリカとかで働きたいので、もうパータイムで。ああ、そういうことですね。だから、アメリカで働きたい人は、ああ、そういうことか。アメリカで働きたい人は、MIB で現地インターンとかした方がいいってことです。まあ、そういうことでしょうね。なるほど。まあ、日本に帰ってきて、その日本で外銀とか外資コンサルとか、で、そのために夏のインターンしたいよっていう方は、MIB プラス I っていうのが、基本的にはおすすめっていうことですかね。うん。そうですね。おっしゃる通り、おそらく留学生が多いので、まあ、ウォークで働く人も多いので、多分アメリカ人とかも実はいるので、そうすると、どうでしょう。アメリカ人で、フルタイムで、ウォークがアメリカなので、ウォークで働けば、MIBI になるので、また、おそらくメインは留学生が、ウォークで、とかファミリービジネスで、やりたいと。いう方は、この MIBI も使っていいのかと。いずれにしても、そのインターンやりたければ、MIBI の方がいいってことですね。うん。あとあれですね。結構最近、アセマネとか行きたい方多いんで、そういう未経験でアセマネ、ヘッジファンド行きたいみたいな人は、このコアの期間にファイナンスとか、ビジネス、なんだ、ファイナンスとか、そうそう、だからね。そして、この期間に帰ってきて、インターンして、で、さらにこのあたりで就活してオファー取るっていうのはいいかもしれないですね。うん、そうそうそう。だから、デュアルにしたらいいんだよ。MBA。MIBI の、うん、そのデュアルにしたら完璧だよ、やっぱり。ね、MIBI、うん、そうそうそう、デュアルです。だから MIBI プラスファイナンスとかできるんですよね、多分。できます、単でもできます。はい、うん。それは結構最強説かもしれないですね。これは最強だな。うん、これは最強だな。だから MIB は今までインターンなかったから。はいはい、そうです、ね。はい、卒業してさよならって感じだったんで。はいはい。まあ、ただその、デュアルにしてる人はいたけども、結構そのインターンの間が、期間がないみたいな問題があったんじゃないですか。そうですね。だから MIB 行かれる方は MIBI プラスマーケティングとか、MIBI プラスファイナンスとかにやると、まあ、それこそインターン取って、インターンやりつつ、その後デュアルで自分のフォーカスのファイナンスとかマーケティングエリアをやってから、卒業して入社するっていう綺麗な形になるという。うん、そうです。これ最強だな。理解した、理解した。これは。これいいな。理解したらとても最強なことが分かりました。ちょっと、ペイドかっていうのはちょっとね、皆さんなんかこっそりお金もらってるのかもしれないし、でも一応結構アメリカのね、はい、アメリカで働いてる人多いから、ちょっと一回聞いてみよう。あんまり聞いたことなかったな、それ。日本だとね、英語のアグリメントレターみたいなのがあるので。日本はもうバキバキにみんなもらってるからね。まあ、しかもね、グローバル企業でトップが OK 出してるんで。うん、それはなんか日本でもらう分には多分全然問題ないんじゃない？そうですね。アメリカでもらったらっていう話だから。そうですね。うん、ちょっと一回聞いてみよう。確かに確認します。これから4つ出てくると思って、学校内でも。そうですね。ぜひぜひ、ちょっとご確認いただいて、我々もちょっと聞いてみます。はい、まあ、わかんないです。実際の運用はこうしてるみたいな、あるかもしれませんし。そうですね。はい。ありがとうございます。ちょっとこれは、ハルトエキスパートの私たちは、なんとなく、すごく魅力的なプログラムだと思いますけど、多分話について来れてない方もいると思うので、ぜひ相談していただければと思います。ありがとうございます。で、最後が、あれですかね、ファイナンス。これですね、スカラシップアップデート。衝撃のやつね。衝撃の、はい。まあ、MIBI もなかなか衝撃ですけど、ちょっとこちらのインパクトが強すぎて、はい、ありがとう。で、こちらをお願いします。
これが通常のグローバルワンイヤー MBA ですね。こちらもアップデートがあったということで、もう一つさらにファイナンスに特化した MBA ができましたよということですね。はい。で、かつ、メインキャンパスはボストンで、夏の間はニューヨークにも行けますというプログラムですかね。あ、これ、いや、各モジュールでニューヨークに行っている。各モジュールでニューヨークに行く。失礼しました。いいですね。これ、あ、そう、なんかご質問にもあるんで、ちょっと、ついでに聞いてしまおうと思いますが、よいしょ。ファイナンス MBA、この金融業界未経験の方でも応募は可能なんですか？あ、いい質問、ありがとう。これは全くワンニア MBA と同じ基準、つまり3年以上働いてますと。うん、なれば。いいですね。これもちなみにその AI を必ずビジネスチャレンジで1個やるっていう、それは入ってるんですか？いえ、これは、もうベンチャーキャピタル、コーポレートファイナンス、インベストバンクとテーマ決まってますと。ニューヨークで。これはもう、じゃあファイナンス特化っていう感じなんですね。そうですね。これは AI はマストではないですね。まあ、でもデータとかは当たり前に入ってるわけですね。ありがとうございます。そして、このプログラムに関しては、先ほどの奨学金がついていると。一つは GMAT のスコアが基準で、こちらにある通り、今まで通りこの、まあ、今まで GMAT 不要だったのでね、ハルトさんは。この0から、もう、まあ、0っていうかね、出してないっていう、から590の場合の最大 40% っていうのは今まで通りで、そこから上の GMAT600 点以上の対象の奨学金が新しくできたっていうことですね。いや、これいいですよね。まあ、90% とか見てしまうとね、狙いたくなると思いますけど、60% とかでもかなり大きいですからね。これあれですよね、その、GRE でもいけるってことですね。あ、そうですね。換算表が学校であるので、GRE もそれちゃんとオーバーオールで換算できればいい。これその提出するタイミングは、最大いつまで引っ張れるんですか？奨学金の枠がある時まで。つまり、まあ、オファーも段階で、なくても、その後に出していく方も多いので。ただ、おそらくこれ学校としては進めなかったのが、他の、いわゆる GMAT を使用する学校に皆さん進めた方が多いと思うので、そういった方が、まあ、費用面でちょっと比較されて、ということで、これ、方、いいと思うので、そうすると、もうそれ埋まってしまったら、一応枠は限られてるってことですね。あ、もちろん、まあ、これはこの賞金の場合は普通の賞金も限られてるので、早めに。うんうん、ただ、これはおそらく早めに生まれる可能性があるので。そうですよね。はい。ちょうどアルファでも GMAT とね、GRE っていうのをさらに強化というか、やっぱり皆さんテスト気になってる方も多いですし、あんまり動画でいつも、あまりにもそんなに我々重要視してないわけではないんですけど、エッセイとかをね、やっぱりちゃんと書きましょうっていう話をいつもしてるんですけど、GMAT、GRE も、まあ、ちょうどこのハルトさんの話があったわけではないんですけど、今日もちょうどTOEFLやったんですけど、もう少しテスト対策もちょっと情報発信していこうと思ってるので、GMAT、GRE、ぜひ皆さん、最短で取って、ハルトさんのこの奨学金狙っていただいたらいいと思います。アルファではかなり効率的にスコアメイクできますし、一応私が GMAT、GRE の特にマスとかはですね、かなり効率よくできると思います。レベルとしては GMAT、GRE って中学、数学くらいなので、中学受験してる人とかは GRE やりやすいと思うんですが、できない人は結構効率の悪いやり方をしてるだけであって、マスって全然難しくないので、はい、ぜひ高得点早く取りたい人は相談しに来ていただければと思います。一応私も受験で、まあ、そこが唯一ではないですけど、受験の効用っていうか、ひたすら算数とか数学を小さい頃からやってたので、そこは効率よくノウハウをお伝えできるかなと思います。そして、この下も一応あれですね、奨学金の対象ということで、これはもう GMAT とかは別枠なので、GMAT はこの下の緑チェックのものは不要で、7年、ワークエクスペリエンス、PE、IB、コーポレートファイナンス、ベンチャーキャピタル、or
3 years マネジメントなので、ああ、だから別にあの金融業界じゃなくても3年のマネジメント経験があるとか、あとコーポレートファイナンス、例えば銀行とかの人も OK っていうことですかね。そこはあの、商社とか。はい、フレッシブルに該当するとかどうかは、うん、あの、判断するので。これは上の条件が満たされれば、テスト要件が満たされれば、もう自動的に、その、これだけ80とか90とか70とか、その辺は付与される。で、下の要件は、まあ、あの、いろんな状況を鑑みてっていう、そういうことですか？そうです。下は GMAT がない方向けなので、このいずれかです。あ、そういうことですね。これは下はいずれかでいいですね。この3つのいずれか。おわ ?3 つは。おわ3つは、あの、すべて。3つは。あ、すべて。そう、アイエルと7とか、あの、すぐ取れちゃうんで。確かに。うんうんうん、うん。すぐ取れちゃうね。あ、3つすべて。3つはってことですね。はい。意外と下の方が厳しそうだよな。そうですね。うん、フォーチューン500、うん、まあそうですね、外資系に勤めて。フォーチューン500で3 years マネジメントチームっていうのは、ほぼもうありえないんじゃない？だそういう人は MBA 来ないと思う。まあそうでしょうかね。うん、だからもうこの条件はほぼないと思う。ああ、なるほど。うん、まあ、ハイパフォーマー、自信がある方はいいかもしれないです。何らかの理由でMBA 持ってない。うん、まあだから素直に多分その GMAT スコアか GRE スコアを狙っていけばよくて、ね、700以上で GMAT って今なんか換算表見てたんですけど、あのエミさんのところにも今ちょっと送ったんだけど、あ、はい、はい、もし出せるなら、はい、出します、出しました、はい、ちょっと変えれる、はい、今こちら共有します。これまあ GMAT ね、算数得意な人とか、あの理系の人は GMAT でいいと思います。ちょっと算数、まあ算数っていうか、まあどちらか、文系かなっていう人は GRE がいいかなっていう。そうですね。まあ、すごくこう、そんなに時間かからなくて。そうですね。私理系ですけど、まあ、GRE は個人的には好きですけど。うん、やるの簡単では、うん、もう少し引いてもらっていい？ちょっとね、看護とかに癖があるんですけど、まあ、GRE のがなんか。これね、イメージ。ちょい引ける？あ、そうそう。ちょっと小さいかもしれないんだけど、これ縦が、クオンティタティブだから、数が算数ね。で、横がバーバルのスコアだから、国語なんですよ。国語はまあ単語のテストで、で、算数はね、GMAT よりも、簡単です。だから、GMAT の難易度が、まあ、10とすると、多分5とか6ぐらい。だから、算数がちょっとそこまで強くない人は、GRE、問答無用でやった方がいいかなっていうのがあって、で、もうちょい下行ってもらっていい？で、大体皆さんね、算数でいい点取るんですよ、GRE って。で、まあ、170点満点で、まあ、大体その、まあ、いい学校入るんだったら、まあ、320とか、まあ、310点台とかでコロンビアとか普通に合格してるんで、まあ、その辺目指せばいい。合計点でですね。だから、例えば160点と150点で310みたいな感じなんですよ。うん、で、先ほどのその700点換算で取るにはっていうことを考えると、例えばこの100、クオンティタティブで166、で700点見に行っていただいて、そしたらそのまま上行っていただいて、そしたら160でいいんだよね、バーバル。うん、そうですね。だから、バーバル160の、マス、166で700。だから、ちょっとマス落として、164でも、多分162ぐらい。うん、どうぞ。その横行って。うん、162ね。だから、そのマス166でバーバル160だから全然取る、こっちの方がいいよ。確かにそうですね。GMAT 700って相当大変だと思いますけど。GMAT 700は、算数ができれば、算数がほぼ満点、まあ50点とか取れれば、はい、多分バーバルが、ちょっと GMAT の換算表も出してくれる？はい。多分33ぐらいで出るんじゃないかな。GMAT の換算表っていうのは、GMAT の得点表。
GMAT。 そこには出てない。GMAT 換算で。GMAT 点数表って。点数表。で、画像にして。あ、そうそうそう。一番左でいいと思う。そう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 。ちょっとまあ大雑把だけどね、これ。そうですね。うん。だから、そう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 。そう、700。これ合ってるのかな？まあちょっと飛んでますけど、数値が。700。だから、クオンティタティブで、そうですね。だから、マス50の、うん、だからちょっともう少しメッシュが細かいのが方がいいな。ごめん。ちょっと一回戻って。今の、その横のタブ。はい。うん、そっちの細かい方がいい。これの方がなんか、うんうん。そっちでいいわ。はい。あ、それ。あ、なんか、ちっちゃい。ちっちゃい。失礼しました。ちょっと小さいですけど。ああ、いい、いい。これ、そうそう、これぐらい。で、どっちがどっちだ？あの、左が、あの、マスだな。はい、そうです。だから、50点だと、マス50で700だったら、あ、36ですね。うん、だから36でいいんだよね。そうですね。だから、ね、マスが48ぐらいになっちゃうと、多分、その30、バーバラ38とか取んなきゃいけなくなるんで、これ結構ね、難しいんだよね。うん、そうですね。至難の技です。大体日本人の最高クラスが、まあ700から720とすると、大体その人たちって、マス50か51の、そのバーバル35から37ぐらいなんだよね。それで大体まあ30、うん、そう38ぐらいで700から720取るっていう。人が、で、まあ大体そのトップクラス行くんだよね。はい、はい。だから、これね、バーバル35以上ってなかなかね、そのしんどいんですよ。まあ、東大理系みたいな人たちはいけると思う。そう、東大総系の理系系はいけると思うけど、それ以下の人は、問答無用で GRE 狙った方が。そうですね。GRE は、これ見てから見ると、やったことある人だったら、まあ、両方やったことある人は絶対 GRE だなって思うと思う。絶対 GRE ですね。GRE やっとくと、もちろん他の、今、ほとんどの学校は GRE 受け入れてるんで。うん、今、そうですね。ほとんどっていうか全部じゃないですか。MBA で GRE ダメっていうのは聞いたことないですけどね。そうそうそう。ほとんど。だから、しかも大、うん、そうね。だから大学院もほとんど GRE なんで。あ、そうですね。大学院も GRE ですね。はい。逆に。理系の大学院とかはむしろ GRE が普通に。うん、で、なんかアルファで GRE を教えてて、大体マスレンジは、まあ、168とか普通に取る人いるから、うんうん、164、165、166ぐらいは普通に取るんですよ、みんな。そうですね。164くらいだったらちょっと苦手かなっていう人でも取れると思う。そうそうそう。だからもう多分、算数が激、得意みたいな人以外は GRE で、700取って、税制の、ファイナンス MBA に、だって 90% 奨学金ってすごくないですか？結局、100万円だって自分の持ち出し 10% 分だけでいいんでしょ？はい、100万くらいとかかな、ぐらい。まあ、だから8万ドルぐらいだったから、80万ぐらい、だから8000ドル？だから100万ちょいで、ファイナンス MBA ですよ。MBA 行けて、しかも VC とか PE とかインベストメントバンク入れるんでしょ？はい。それはさ、日本の MBA より安いじゃん。本当ですよね。オンライン MBA より安いですよ。オンライン MBA、それも全力でアルファで、エミさんが GRE 教えてくれるから、はい、もうアルファ の GRE なんて15万もしないから、はい、それで全力で700相当、GMAT 700相当取り取って、うん、でもうで、しかも別にアプライの時にいらないんで、はい、でそれで、ファイナンス MBA でしょ。いやー、本当ですよね。だって下手したら、MBA のカウンセラー費用って、アルファ以外ってめちゃくちゃ高いじゃないですか。普通に100万。MBA の
カウンセラーとか GMAT 対策みたいなあの金額で。だってあの MBA のカウンセリングで100万で、TOEFL で50、60万で、GMAT で50、60万で、200万ぐらい取ってるとかあるんだから。そう、だからそれ結構今もなんかその慣習あるんですよ。軽自動車1万、何、1台分ぐらいとか払ってる人いるから、あのそれで MBA まで取り切れますっていう。あのMBA100 万円でいけんだからさ。しかも、これ、ま、あれですよね。普通に MBA の学位もらえるんですよね。あ、全く同じ学位です。ギャグ。ほぼギャグ。まさにあれで、ディスラプティブイノベーションっていう。いや、これは本当にそうなんですよ。多分、ハルトの狙いは日本人じゃないんですよ、これは。そうですね。うん。ハルトの狙いは、トップスクールの MBA に行ってるやつをごっそり持ってこようという戦略なんですよ。そうですね、これに乗っかって、でも日本人のこれに乗っかってやべえ、ハルトやべえじゃんって言って、臨場してきました。ごっそり来て、で多分ハルトはそれでまた人を集めて、クオリティのガツッと高めて、さらにいい教授を引っ張っていくんですよ。だってすごい、さっきの教授のちょっともう一回言っていただいていいですか。あれだって普通にヘッジファンドとかアセマネ対策もできません？なんかそれが。クレディ・スイスの人いましたよね、アセマネの。まあ、クレディスイスだったから、あのハルトに移ってきたってことだったと思うけど、だからさ、これはヘッジファンド、アセマネもフォーカスされたらいいと思います。それぜひ言っといてください。確かに。そうですね。あ、これあの一例なので、あの。あ、さっきのやつ、あの、さっきのフォーカスのところに入ってなかったんで。あ、フォーカス、あ、フォーカス。フォーカスはあれでしたね。PE とコーポレートファイナンスと。そうそうそう。多分もう一個な、HFA、うん、アセットマネージャー、AM、そうですね、確かに確かに。とくと、あの、まあ、大体どこの学校もそういう、まあ、ちょっとね、その、アセマネヘッジファンド系は、その、ポートフォリオマネジメントとか入ってくるから、特殊は特殊なんですよね。だから学校として教えるのはね、結構難易度高いね。あと、デジタルが、デジタルっていうか、やっぱりテクノロジーが入ってた方がいいですかね、ヘッジファンドとかアセマネだと。それはでも職種によるのかな。いやでもそれはさ、あのビジネスアナリティクスをデュアルでつけれるわけですよね、これ。あ、もちろんデュアルで。他に、うん、それで、そうですね、それで行くんだよ。だから MBA、だからヘッジファンドとかアセマネとか行きたい人は、その MBA、ファイナンス MBA プラスビジネスアナリティクスとかでインターンもやってっていうのが多分最強だと思う。そうですね。あ、これさ、すごくない？これはすごいですよ、本当に。8000ドルで、8000ドル MBA で、うん、あ、これさ、ちなみに、ちょっとやや興奮気味ですけど、あの、僕らも、あの、皆さんと同じ目線で、どうやったら一番安くいけるかっていうのに興味津々なんですけど。なんか、この前に、あれですけど、なんか2000万と、あの、まあ、自己投資、あの、上安い方がいいと思うんで、あれですけど、自己投資、しろしろ。自己投資しろ。でも、ほら、自己投資がさ、その9割もさ、奨学金出るんだったらさ、それは安い方がいいじゃん、みんなにとって。うん、しかも、ある程度自分の努力もここにね、あの、なんていうか努力の量に応じてっていうことなんで、すごいリーズナブルですよね。これ、ちなみにデュアルもできるんですか？あ、デュアルがまた別に 100% あるよ。これ、えぐいよ。だって、そうですよね。ファイナンス MBA にビジネスアナリティクスつけて、うん、ファイナンス MBA 90% 割引っていうか、奨学金もらったら、うん、しかもビジネスアナリティクスで 100% もらったら、うん、その2つのディグリーで1年半で100万ちょいでいけるんでしょ、うん、はい。こうなりますね。はい、これはえぐいです、これはもう本当に、これは本当にあの日本人向けじゃない。向けじゃないっていうのはターゲットは日本人じゃないと。ターゲットは日本じゃないけれども、ここでこの情報を聞いた皆さんはあのアルファでも GRE と対策全力 GRE だね。安くできるんで、あのそれに乗っかって、これはね、なんか留学できないって言わせないよ、はっきり言って。うん、いや、お金がないですとか、あの、嫁ブロックがとか、絶対よさないから。本当ですよね。100万円でさ、しかもダブルディグリーでアメリカで MBA とファイナンスとビジネスアナリティクス学べて、うん、そりゃさ、行くでしょ。今、貯金がなかったとしても、あの、めちゃくちゃ金利の安い政策金融高校の。これさ、だって、あの、政策金融高校のさ、450万のさ、あの、何？あの、借り入れ？留学、はいはい、めっちゃ定理のさ、今の時代にめっちゃ定理のさ、はい、あの留学ローン引っ張ればさ、もう十分さ、生活費も賄えるじゃん。そうですよね。お釣りが来るくらいかもしれないですね。いや、ていうか、お釣りしか来ない。
釣りしか来ない。釣りしか来ないよ。釣りしか来ないですよね。っていうかね、これはちょっと衝撃すぎて、うん、全員、だから、あの一番のリスクは、あのもう他のインターナショナルスチューデントの多分質がビッキビキに上がると思う、これで、春と。そうですね。これちょっとやっぱり一つ不安なのは、そのまあ、どうしても GMAT とか GRE って海外の人の方が点数高い傾向があると思うんで、その枠があっという間に埋まってしまうんじゃないかって。だからそれをさっきから私が申し上げてる。それをさも、あの、エミさんが今気づいたかのように上塗りしようとしてたけど。あ、そういうことですね。これ枠はだから。それをずっと言ってんの、だから。まあ確かに、そうです。なんか、これで多分その、もうここはギブアップして、その春とはもうとにかくトップクラス人材をさらに取りに行き、ランキングを爆上げさせようという魂胆だよ。まあそうですね。確かに。さすがだよね、なんか。うん、やっぱり僕らが思うのは、やっぱハルトさんのこのスピードと、やっぱりこう、なんだろう、ハルトってなんだよみたいな、このね、3年前ぐらいの状況から、そこからのものすごい勢いのさ、その世界の席巻の仕方、うん、で日本でもその実際にハルトに行く人が、もうだって、あの3年前とかもう多分10人ぐらいしかいなかったのに。うん、もう今だと多分100人超えてるみたいな話になってくると、アプリケーションだけでも多分年間2、300以上の人たちは多分来ていて、でそこから当然絞られるんで、あの、うん、まあ、あのただやっぱり日本人の数は相当増えたわけですよね、この3年で、うん、はい、で、そうですね、さらに多分そのハルトさんとしてはさらにいい人をどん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 世界中の人を取り込んでいく、うん、いう発想なんで、でしかもこうでしょ、まあ金税すごいですよね。あとこのタイミングもすごいですよね。まあそれはいろんな多分ね、内部の戦略とか事情とかあるんでしょうけど、このもう就活の結果がこれだけ出てきて、私たちも特に海外就職なんて他のスクールに比べてやっぱり圧倒的だし、そこであの奨学金を出してくるっていうところがタイミングが、ね、なんかあの僕がやっぱり僕も戦略大好きなんで、ハルトさんの気持ちはよくわかるんですけど、これね、すごいゲームチェンジャーだと思います、この 90% は。うん、そうですね。うん、本当に。まあ、これは、MBA の、はい。これは本当にハルトが変わると思いますね、これで。で、多分それで優秀な生徒が集まる、うん、さらに優秀な生徒が集まる、で、まあ、それこそそこから多分そうなると良い教授もさらに引っ張ってこれるから、うん、でさっきのその教授たちがもうファイナンス向けに集まってきてるっていうのはやっぱり衝撃で、うん、すごいですよね。だから多分このあたりもめちゃめちゃリッチになっていくんだと思う、さらに、うん、でしかもそのクレディスイスのでまあその人たちを今取ってきてるのは、やっぱりこの人たちも多分いろいろクレディスイスもあったんで、あのもうチャンスとばかりリクルーティングかけたと思うんだよね。もう、いやもう本当にすごい、もう プロマネというか、なんでしょうね、そのしかもこのスピードでやられてるっていう、いやいやいや、だそうよ、いや本当になんかやっぱりさ、そのうん、このタイミングでここを攻めようっていうふうに思ってきて、どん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 多分こういう人たちをそのハルトさんはリクルーティングしてくると思うので、うん、まあ本当早く行った方がいいかなと思いますね。でその先ほど言ったその 90% の枠っていうのも、まあやっぱり我々が見てる限り後ろに行けば行くほどいつもその奨学金の額っていうのは減ってくるんで、早めに、で別になんかアプリケーションの時に点数がいるわけではないというところが、なのでとにかくまあ戦略としては早くアプライしてその合格をまあアルファでサポートすれば、まあレジュメエッセイとかレコメンデーション面接対策とか全部やるし、その後で全然テストはいいの で全力で GREか GMAT やって、それはもうあの我々が教えますんで、うん、でそれで700か、まあ、もしくは、まあ、別に600何がしても多分 80% とかもらえるわけなんで、うん、それはもう皆さんの投資コストをミニマイズする努力はあっていいと思うし、それでデュアルディグリーでさらにビジネスアナリティクスがつけたら、さらにそれも 100% 近くもらえたらね、っていうかありえないぐらいの、うん、
で、しかも、まあ、プレコースとかも、奨学金出るし、アルファ保証もあるし、3000ドルとか、3000ドルって今、147円とか、計算だから、もう実質的150円としても、もう45万とかでしょ。え？だってこのアルファ保証っていうので、ちなみに皆さん、アルファの個別指導を受けていただいている方は、まあ、一応、長期ゴールとかもちゃんと作るし、就活もね、結果出してるっていうことで、つけていただいてるんですけど、この3000ドルって、アルファの個別指導を、もう、フルフルに取っていただいて、しかも GRE とか GMAT やった金額より安いので。だから、お釣りくるんだよ。そうそう、お釣りくるんだよ。ハルトだけ受けたい人なんで、15万でできるんだから。うん、本当ですよね。っていうかね、逆罪が発生している事態が、ちょっと値段上げなきゃいけないで、我々も。そうなんですよね。だから、さらにハルトさんの出願のサポートと、まあ、GRE の対策も15万ぐらいでやってるので、それを両方受けていただいても、まあ、10万から15万ぐらいかな、お釣りが来るので、うんうん、むしろ得するっていう、なんかよく分かる。全員行ってほしいですね。全員行ってほしいです。で、やっぱりファイナンスは給与高いんで、非常にいいですし、あと今、ちょっとね、それこそベンチャーキャピタル界隈もね、ちょっとこの前のアームの、IPO で結構戻りつつあるみたいな話も出てきてるし、こっからその景気がもう一回こう上がってくるんじゃないかっていう話もあるんで、まあビッグチャンスですよね。だから、まあなかなかね、すごい、まあ我々が、興奮するのも多分なんとなく伝わっていただけるんじゃないかなと思うし、まあ、このチャンス乗らないんだったら多分今後のチャンスも何一つ乗れないから。そうですね、うん、本当に考えますだって100万ぐらいの投資で年収1000万とか下手したら2000万3000万のオファー取れるんだから。それはそうですよ。でしかも自分の価値、自分に投資するわけなんで、自分の価値ももちろん上がってわけない。いや、これやりすぎたなって言って、すごいスピードで撤回されるリスクもあるから。来年なくなってる。なくなる可能性もあるんで、いや、早めにこれは取られた。ちょっとやりすぎだな、いっぱい行きすぎだなとか言って。ね、ちょっと枠が減ったりする可能性はあるかもしれない。なので、こういう時にすごいことになってますんで、ぜひ興味のある人はご相談ください。じゃあちょっと質問いきましょうか。あと、これもすごいよね、なんか。すごい。これもすごい。ちょっと お金に目がくらみすぎて、インドとかね、アフリカとかやりましょうって言ってたら、もうパカパカってできて。すごいですよ。で、しかも、パリもラグジュアリーファッションの勉強もできて。あと、ね、ポリティクスが興味ある人はワシントン DC にも行けて、マイアミアーツ&カルチャーマイアミとサプライチェーンメキシコとか、あとエンターテインメントロスとか、もうなんか完全にグローバル、他のグローバル MBA もうアタックしに行ってる感じが素敵ですよね。なんかこれもう勝てないですよね、こんなにスピード感で各地にキャンパス作ってなんて。で、多分これはそのハルトさんのそのマーケティングとか、まあ我々もね結構グローバルマーケティングとかお手伝いしたいと思ってるんですけど、やっぱり相当なんか MBA 界にはインパクトを与えるんじゃないでしょうかね。これはすごい。はい、はい、じゃあ質問いきましょう。なんか永遠に喋ってしまいそうな。そうですね。いや、ちょっとこれは本当にいつもね楽しいんですけど、久しぶりにとても興奮しております。はい、でははい、ちょっとご質問ですね。夏の授業に出る際は企業インターンは参加できないかと思いますが、どちらかを選ぶ形になるのでしょうか。これはどうなんでしょう。プログラムによるかもしれないんですけど、いかがでしょうか。まずおっしゃる通り、そもそもまずプログラムがどのプログラムかによるというのと、通常のインターンってパッタイムなので2単位来るので、そこから2回やればその他の6単位は選択科目を取る必要があると。うん、なので、夏の授業に出て、さらにインターン、パッタイムでできるので。なるほど。はい、パートタイムは、の場合は両方出れるってことですね。はい。はい、有益情報ですねっていうコメントが、いや、もう有益でしかないでしょ、これはもうっていう。もう日本中に暗挙して回りたいぐらい、なんか、どうやったらいいですかね。まあ、これは、本当に全力でやった方がいいよ、皆さん。もう本当にビッグチャンスだと思う。まあ、唯一、なんか、救いですよね。これからの。
日本のサラリーマンの救いじゃないですか。いや、そうよ。だからさ、皆さんさ、いつも思うんだけど、円安でなんか留学費用が高いふざけんなとか、物価高だからふざけんなって言ってるけど、これ円高に触れたらもっと死ぬからな。企業業績景気悪いになってリストラの嵐で、ま、本当に多分円安で行ってる間がまだ幸せなのよ。で別にその時に円高に触れたから、いや留学できますねって言って、もう仕事ないからね日本で、多分その時は。これ円高に触れたら日本終わりだからさ、分かってんのかなって思うけど、だからまあ早めにこういうチャンスでね、ですね、うん、雲の糸みたいな。しかもやっぱりプログラムがすごいよ。細かい点を言うと、もっともっと、例えばそれこそ例えばさっきのアセマネとかヘッジファンド向けとか、もうちょっとそのファイナンスのところでこういうプログラム欲しいなみたいなところあるんだけど、多分そこはエレクティブで入ってくると思うんで、ハルトさんの場合は。でどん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 そのプログラムは良くなっていくんで、でこれだけのね、そのプログラムがあるんで、もう多分100万でアメリカとかヨーロッパとかで、あとドバイで、ドバイってそのままアフリカインドでその学んだりすると、本当多分某トップ商社さんも今からこれからはアフリカだみたいな話だし、まあインドなんかね、もうインドアフリカじゃないですか、これからやっぱり、うん、そこはもう次の大陸はここら辺なんで、うん、今の20代とか30代の方はこの辺攻めた方が金持ちになれる可能性は高いですよね、うん、なので本当にチャンスだと思います。そうですね。あとはコメント、ご質問ですね。大学、そうですね。大学4年生が MIB 受験を目指す場合に、今回の新奨学金、多分そのファイナンスだと思うんですけど、ファイナンスの MBA の奨学金は対象になりますか？あ、これは一応 MBA の方だけ。これは MBA、つまり3年以上働いてないとダメなので、はい、そこを MIB だから、これは通常の3年4割。MIB の方が MBA よりその授業料としては安いんですかね、マスターなんで。あ、もちろん半分いかないですけど、ドバイ選びやすいので、そこは最大4割読みやすいので。そうですね。なので、MIB の方は、その、もともとある、まあ、そもそも GMAT も JRE も全くいらなくって、最大 40% の奨学金を狙っていくっていう方がいいんじゃないでしょうかね。はい。あと、ハルトの大学院から奨学金とローンを併用することは可能なのでしょうか。ハルトさんで持ってるローンとかっていうことですかね。あ、もちろん可能です。多分奨学金とローン別なので、奨学金はもう給付型もらえるものなので、うん、でプラス追加で皆さん貸し付けのローンを、うん、先ほどの国の教育ローンなり、ハルトが提携している教育のアメリカでもあるので、うんうんうん、組み合わせる方も非常に多いですよ。はい、そうですね。結構皆さん組み合わせてると思います。ありがとうございます。なんか結構ありそうなご質問です。24年入学の MBA ですでにオファーを受けている場合は、これからファイナンス MBA の変更は可能でしょうかという。あ、可能です。プログラムはまだ最初確定してないので、まだ時間あるので、来年であれば。じゃあ、もうすでにオファーを持っている方はとてもおいしいんじゃないでしょうか。ね、これから、この方たちも奨学金を目指す。いや、ここから GRE 全力でしょ。いや、いいですね。やっぱ早く動いた人はメリットを享受します、ね。いや、本当そうよ。だって GRE だけやればいいんだもん、これから。うんうんうん。うん、本当にやっぱ早く動く人はやっぱり。なんでもそうだよ。なんかうちうちやってる間にチャンスがどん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 来ちゃうから。ね、エミさん、そう感じない？なんか今、会社とか自分でやろうとしてて。もうちょっと遅いと思わない？自分のその意思決定とかスピードとか。思います。今日のハルトさんの奨学金もそうですし、私もちょっと前にそういう同じような体験があって、もう準備しといたら、なんでしょうね、すごく余裕持って準備できたのに、なんかまだいいかなとか、いや、そんなに気が進まないなと思ってるうちに、気づいたらこういうめちゃくちゃな大きいチャンスが来て、そこに乗れなくなることって本当にあるんですよね。ちょっと私今その自分の授業は瀬戸際にいるんですけど、なのでね、やっぱBe prepared ってなんか成功した起業家の方が言ってて、本当にそうだなって、もう起業っていうか授業をやってるとすごく感じますし、
今回のもそうですよね。もう be prepared で、あると、とりあえず MBA 突っ込むんだって受けて、24年入学のオファー持ってる人は、GRE と GMAT だけやれば、ね、もうここにキャッチアップできるかもしれないけど、これから、まあ、よっこいしょって腰を上げる人もいると思うし、まあ、その人たちも全力でサポートしますけど。はい。ということなので、大丈夫だってことです。ぜひ、やりましょう、GRE を。GMAT でもいいですけど。ぜひ、行っていただければと思います。あとは、ハルト大学からさらに大学院に進学する場合でも、新しいプログラムを取ることは可能でしょうか？はい、ありがとうございます。ちょ、このまた、今、ハルトのこの BBA でいいか分からないんですけども、どれも取れるので、はい、それは可能ですよ。はい、可能ということです。はい、結構、ハルト大学で、そのまま大学院行かれる方もいますよね。はい。MIB 以外ですね。この BBA と MI できないと、それ以外は。まあ、DUIDG と同じ扱いということです。うん。あとの DUIDG と同じものは取れます。はい。あとは、ハルトの MBA ランキングは5年から10年後には何位くらいになっているでしょうか？目標や計画があればお伺いしたいです。ありがとうございます。一応ランキングのトップの人とも話してきたんですが、もちろん、トップに取るつもりで一応やってるんですけども、そういった理由から、この実はファイナンス MBA も、結構給与の上昇、給与結構ランキングって大事なので、なのでファイナンスにやっぱり近いというのはそこにね。給与の上昇具合が、ファイナンスはやっぱ大きいですもんね。それもありますね。なので、まあこういった、ファイナンスでどんどん給与の高いところに、っていうのも学校の選択としては。ただ、やっぱりトップというよりやっぱりオンリーワンというのはずっと目指しているので、まあ、ハルトってトリプルクラウンとか、この世界中キャンパスとか、留学生9割とか、もう全部オンリーワンなので、そこはずっと譲らないと。ただランキングももちろん目指していると。いやー、面白いですね。MBA の、なんかこう、差別化とか、まあ、ランキング上げるっていうのはもちろん一つの、もう、まあ、目標というかね、そういう、設定ではあるんでしょうけど、それに向けた施策が、このファイナンス MBA というのが、ものすごいインパクトですよね。ありがとうございます。皆さんからのご質問は以上ですかね。はい、では、岩田さん、最後に奨学金の締め切りも一度。一旦今回の、そのデュアルディグリーが 100% で、まあ、かつ GMAT とか GRE でファイナンスで MBA 取る方は、まあ、それも含めて、一旦9月の30日までですかね。はい、岩田さんにちょっと最後アナウンスいただければと思います。はい、その通りですね。これまでに、登録ですね。スコアとか、書類とか。一切必要ないので、それまで手を挙げていると。で、これはおそらくなんですけど、もうグローバルと世界中から来ると思うので、賞金ももちろん、枠埋まってしまったらあれなので、まあ、始め早めに、手を挙げていただまだ間に合うと思う。で、今年の、今年の空いてるところ、オンラインのフォローはまだ空いてるので、いずれにせよぜひお願いいたします。はい、ありがとうございます。ぜひ、プラスアルファのその奨学金もありますし、さっきのファイナンス MBA 狙う方は、GMAT、GRE もアルファで最短で15万くらいで、まあ、対策できますので、それでぜひ 90%、まあ、90% いかなくても70、80、90% ぐらいもらえれば相当大きい、もう100万、200万くらいで MBA 行って、その後ファイナンスの業界に入って年収、まあ、少なくともファイナンスだったら1000、そうですね、今だったら2000万ぐらいとか1500、600万スタートっていうのはザラだと思いますので、そこからさらに2000万、3000万というキャリアを勝ち取っていただければと思います。ということで、ご興味ある方は、まあ、ハルトさんもそうですし、もちろん他の学校もね、サポートしてますし、そのあたりはぜひフラットに何でも聞いていただければと思いますので、個別に相談したい、ハルト行きたいなという方は、無料相談入れていただいて、ぜひ皆さんの状況をまずは教えていただければと思います。皆様からのご連絡お待ちしております。岩田さん、皆様ご視聴ありがとうございました。岩田さん、今日は本当に素晴らしいビッグニュースをありがとうございました。よくどうぞ、失礼いたします。ありがとうございます。失礼いたします。失礼します。